はい、皆さんこんばんは。こんばんは。お久しぶりです。久しぶりです。久しぶりです。どうですか、最近どうしてました？最近一人で行って全然イカが釣れません。私にだったら行ってもいません。行けてない。行けてないから。僕に関してはですね、自宅の給湯器が壊れまして風呂に入れなかったんですよ、ずっと。コメントはざまみるですよね。一週間ぐらい入れないだけ。もう銭湯とか。なるほど。銭湯もね、まあまあお金かかるとよ。そうだよね。800円ぐらい払われる。で、1週間毎日800円払うのもちょっと尺やなと思って、なんでお湯を沸かして風呂を溜めてみたいやってみたんですよ。3時間かかりましたよ。それだったら800円払いますもんね。間違いないです。まあ物を試しということで。まあそういうことですよね。はい、まあやってみないと。釣れるか釣れないかわからないですけど、これまた物は試しということで。釣ってみないとわからない。わからないということで。今日何するんですか？今日エギングですよ。もちろんですね。まあ今日はサポッティング。なるほど。ナイトエギングで。よし、じゃあ行きましょうかね。ご無沙汰なんで。勝手にサポッティング。今ね、2、3頭ポイント入って2、3頭したんですけど、潮がね動いてなかったんですけど、今急激に動き出しましたね。めちゃめちゃ入っていく。潮動いていけないなと思って3号に変えた途端動き出しましたね。こうなったのも流していこうと思います。レギュー頑張りましょう。抱いた。絶対抱いたって今。まあまあ潮がね今効いてるからね、気持ちよかったっすね今のは。これまあまああるで。うん、いや潮のね効いとっけんがかもしれんけど、ワンチャンキルあるかも。来ましたよ。釣れたの？大きい。まあ、潮のみバーッて聞き出した。ああ今聞きよったもんね。あ、来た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 。でかいでかいでかい。ギャフランバル。これマー君テトラ行ける？行ったりする？行ける？ちょっとじゃあ向こうにゆっくり移動しようか。ちょっと引っ張っていきます。頑張って取り込み作業を今から入りたいと思います。やばい、あっじゃないこれ。あ、見え、映る映る、映ってます。ここまでお願いします。お願いします。おー、上がった。でかい。でかい。エンペラがでかいの。でかか、これ多分。ちょっとエギ返してる。なんか違うとば大とほら、なんか違うとば全部、うん、何も大とばする。石測りましょう、とりあえず、うん、石も測る、一緒に。いいの。やりましたよ。どうか。いやー、でかかったっすね。いやー、よかった。でかかったです。ゆうすけ1キロって言ったね。うん、石込みでね。石込み。これ980。マー君なんて言った？800。850か。850。OK です。よかですか。キロですね。グラムですね。まず石込みでいきます。石込みです。離さないんですよ。あ、離した。離した。離すなよ、お前。離しちゃったね。どうすか？ないな。ないですね。あるってことにしてもらえないですかね。ダメですか。どうしたの？え、タコです。僕もタコです。僕もタコです。ねかと思って。これめちゃめちゃでかいもん。見えるかな皆さん。でかいタコ。いや、でかいでかい。めちゃめちゃ重いもん。よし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 。いや、でかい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 。マー君でかいよ。でかい。怒っとるもん。うわ、行こうとしよるもん、海の方に。行かすな、行かすな、行かすな。でかいです。見てこれ。顔隠れてますから。やばい。何してるの？測ってみましょうか。測ってみましょうか。測ってみましょう。はい、どうぞ。はい、オッケーです。キロあるんじゃない？ないでしょ、これ。あ、850。腕ちぎられてるから、これなんか。食われてもう一回出てきてるから。
本当だ。え、ちょっと待って、すごい。すごいよね。ちょっと一回手で持ってほしいな。手で持てないって、これは食べられるって。こっちが食されるって。そのエギ何だったんですか。今回はですね、はい、アペルマスターに 2g の進化です。あ、進化をつけてたっていうことです ね、はい、ですね。よかったっすね。よかったっす。勝手にサポーティング、おめでとうございます。見てください、これ塩で持っていかれて、このラインの出方、塩で持っていかれてるんですよ。これもう一回抱いちゃってるんじゃないかっていうぐらいのね、出方してますけど、塩なんですね、これが。あ、やばい、見てられない。シャロー打ってますね。左岸に近いシャローを打ってます。イカでしたね、イカでしたね。ちっちゃいシンコちゃん、シャローいましたね。イカさんでしたね。はい、いいですね。なんか言ってますね。ちょっと待ってくださいよ、皆さん、なんか言ってる人がいるんでね。どうされました。釣れませんよ、釣れないですよ、ね。まあ、そんな日もね、ありますよ。釣りの醍醐味ですから。釣れない日も楽しんでください。ですね。はい。もう深夜1時になりそうなんで、もうぼちぼち上がりますからね。はい、一歩上げてくださいよ。お願いします。はい、週聞いてきたんちゃうん、これ。ドラマあるんちゃうん。やっと来ました。来ましたか。来ました。いやー、よかったっすね。元気元気。あ。何かこれ、え、割れたか、え、割れた、割れた。ドラマだったのに謝罪の一言をもらっていいですかね。いや、見てる人もがっかりしてますよ。うわ、来たんだゆうすけ、来たんだって。はい、もう許さないですけどね。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。やりましたよ。キロ足りなーずだけどね。足りなーず、ギリギリ足りなーずでしたけど、ギリギリ足りなーずかったよ。まあ、でも、まあ、でも逆に持ってますよね。キロを釣れないっていうところを逆に持ってる。ワンちゃん2時間後ぐらいとかやったらもう、そういうことですよね、うん、いや、でも釣れたんだから。そうですね、いいですよ。ありがとうございます。私も釣ったんですけどね。よかったじゃないですか。サポッティングしたんだけど、オクトパスティング。あ、もうだな、もうだな、もうじゃ、もう、なんだなこれってなったなんだかな、なんだかな、もうでしょ。まあ、そんな感じでですね、今日もグッジョブエギングっていうことで、ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。バイ。